けましておめでとうございます。粟田洋介です。今年は1月1日絵を2枚描きました。小さい絵です。これがその1枚目、ネズミのリビングルームというタイトルにしましたが、裏に2020年っていうサインを初めて書いて、ちょっと嬉しい感じなんですけど、この絵のお話を作ったのですが、ちょっと見てください。ネズミが嫌いな男がいた。ある日、男の手が痛み出した。男は叫んだ。ああ、手が痛い。これじゃ仕事もできない。それに今手を使って冷蔵庫の中のものを食べることもできない。いや、冷蔵庫を開けることもできないぞ。少しで気がつくと、男は両足でネズミを踏んでいた。小さくて柔らかい。そして暖かい。ネズミは言った。ああ、なんて気持ちがいいマッサージなんだ。男は足の指をもぞもぞと動かしていたのだ。マッサージをしているつもりはなかった。ネズミは言った。もし毎日マッサージをしてくれたら、毎日食べ物を持ってきてあげよう。男には選択肢はなかった。飢え死にするよりはネズミにマッサージをした方がマシなのだ。男はネズミと契約をした。毎日ドブの中を走り回るネズミは全身が筋肉痛らしい。その後、男は毎日たくさんのネズミをマッサージした。そして毎日何度もネズミに食べ物をもらって食べた。はじめは毎日チーズばかり食べなければならないと男は思っていた。しかしネズミだってよほど運が良くなければチーズなんて食べられないのだ。男はネズミに食べ物を口の中に入れてもらっていたが、ああ、なんてまずい。気持ち悪い食べ物だ。しかもすごいどぶ臭い。それでも男はネズミにマッサージをし続けた。2日後、男はお腹が痛くなった。ドブを通って運ばれた食べ物、いや食べ物じゃなくてゴミとか虫とかを不潔なドブネズミに食べさせてもらって、お腹が痛くならないはずがないではないか。そしていつの間にか男は手が痛いのが治っていた。なのに男はネズミにマッサージをし続け、不潔な食べ物を食べ続けた。3日後、男はやっと手の痛みがないのに気づき、4日後マッサージをするのをやめ、お腹の薬を飲んだ。それでも残り半日はマッサージをしてもらっていたネズミが男に臭いゴミを入れ、半日後男は自分の冷蔵庫からちゃんとした食べ物を出して食べた。その食べ物は腐っていた。でも男にはとっても美味しく思えた。男は激しい腹痛に苦しんだが、何日かして治った。その後、男はネズミが嫌いじゃなくなった。おしまい。はい、ネズミのマッサージ師、いかがだったでしょうか。くだらなかったですか。くだらなかったらぜひいいねをプチッと押してください。普段ですね、あんまりこうやってストーリーを描こうとか、こういう絵を描こうとか思わないで何にも考えないんですけど、絵を描くときは。でも今年というか去年ですね、 YouTube にぜひなんかストーリーあげられたら面白いなと思って、ストーリーをちょっと考えて、それからなんだろう、こういう絵を描こうと思ってね、描いたんです。ちょっと珍しいことなんですけど、今後もまたこういうストーリータイムをやっていきたいと思いますので、ぜひよろしくお願いします。それから1年前に作ってたみたいなアートトークをまたやろうと思うんですが、どんなことを話してほしいとか、そういうのもありましたらぜひお聞かせください。今年はですね、月に 1,2 本ビデオを作ろうと思いますので、ぜひ興味のある方はまたご視聴よろしくお願いいたします。最後までご覧いただきありがとうございました。お楽しみいただけたら、ぜひ高評価の方と、
チャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。それでは今年もよろしくお願いいたします。良いお年を。ああ、良いお年をって言ってね。それではさようなら。